皆さん、こんにちは。こんばんは。ミッキーでございます。いえいえい。ですね、最近もやっと、コロナの自粛の方がね、解除されて、いろいろ、出歩けるかなと思うんですけど、ちょっとまだ油断できないどころかですね、その後の世界情勢がですね、今はちょっと大変なことになってるみたいで、中国ね、香港のデモでね、で、ウイルスの発生源や言うて、アメリカ激おこで、なんかね、第三次世界大戦が起こりそうな雰囲気で、で、またね、アメリカも、多分コロナで今ね、景気は悪いせいやと思うんですけども、黒人の方が警官に殺された言うて、またね、暴動が起こってるそうなんですけども、なんせね、私が知ってる限りでも、こういうね、差別ネタで暴動っていうのはもう3回目になりますかね。で、私もまだ50いくつですけどね。そんだけ年取っても、アメリカってあんまり変わってないのかなっていうような気もしますし。あの時代のことっていうのはね、ちょっと私もやっぱり小さい時だったんで、いろいろドキュメンタリーとか、映画のね、方でしか、ちょっと、追体験っていうのはできないんですけども。根本的にね、この前、トランプさんがね、言うてはりましたけど、左翼の組織で、アンティファっていうのがなんかあって、それが扇動して躍動してることがある。今回はね、そうかもしれませんけど、過去ね、何回かあった事例についてはちょっとどうかなという気もしないでもないんですけどもね。ということでね、暴動とか見るとね、やっぱり、なんとなくまたかっていうような気もしなくてないわけじゃないんですけどもね、そういうね、その暴動をテーマにした映画っていうのもね、ありますんで、ちょっと紹介していきたいなと思います。まずね、一押しがね、このデトロイト。キャサリン・ビグローっていうね、女の監督の方なんですけどね、2017年の映画なんですけども、1967年のね、デトロイトのね、暴動をね、テーマに扱ってるんですけどもね。結局ね、本当にね、これはけしからん、なんとかしろよっていう、デモっていうのはね、非常に大事なことだと思うんですけどもね。そのデモのね、その騒動にどさくさに紛れてね、むちゃくちゃする人がいるんですよね、やっぱりね。非常にね、それやっぱ怖いんですよね。火事場泥棒というかね、どさくさ紛れというかね。今回もそうですけどね。非常になんか、警官に黒人が殺されたってことは、やっぱり抗議すべき内容だと思うんですけども、だからといって、街のね、商店街とか、ああいうところを壊していいのかどうかっていうのはね、また違う話ですからね。とですね。同じくね、2017年の映画なんですけど、マイ・サンシャインっていう映画。これね、1900、62年のね、ロサンゼルスの暴動をテーマにした映画なんですよ。で、さっきのね、デトロイトがね、サスペンス調の、かなりかっちり構成された映画なんですけども、こっちの方はね、家族というか、ちょっといろいろ事情があってね、親と住めない子供たちの面倒を見てる女性がいましてね。で、いろいろロサンゼルスの暴動に巻き込まれていくっていう話なんですけども、これははっきり言って、ドラマの、味付けにね、ちょっと暴動が入ってる感じで、
で、やっぱりね、怖いですよね。自分のね、住んでる町の近くでね、ぐわーっと人が集まって、うえーってやってたらね、やっぱり怖いですよね。やっぱそういう体験がね、こう、やっぱり映画なら伝わるのかなと。ニュースではこう伝わらない、こう、個人的なね、この観点から見た作品っていうのはね、非常にね、貴重なんじゃないかなと、私個人は非常に思います。しかもこれ、マイ・サンシャインはね、アメリカ人が作った映画じゃないんでね、非常にね、まだこう、どういったらいいですかね、客観的な視線というか、そういうね、点もね、非常に評価されるべきではないかなと思います。でね、3問目はね、天安門恋人たちっていうね、2006年の映画なんですけども、これはもう1989年、もうあれですよね、ほぼほぼ30年前ですか。恐怖の天安門事件ね。で、これはね、はっきり言ってね、結構ね、大胆なエッチシーンが多い映画でね、恋愛映画で、天安門の事件がちょっと節目になるっていうぐらいの扱いなんだよね。で、意外とね、まあいろいろ、当時はね、天安門のドキュメンタリーとかあったんですけどね、最近はね、やっぱりちょっと、なかなかね、こう、買ったりするのも難しいし、こう、ね、レンタルとかはもう安くやりにくいと思うんですけども、まあこの天安門恋人たちやったら、まあまあ、見やすいかなと思います。まあ、はっきり言って、恋愛ドラマです。恋愛ドラマの天安門。で、これ、あれですよね、監督した人がなんか、中国当局に怒られて、5年間、仕事禁止みたいなね。まあ、大した天安門のことは書いてないんですけどね。どっちかというとね、エロ描写の方で多分怒られてないと思うんですけどね。まあでもね、香港のね、今、行く末とか考えるとね、まだそんなにひどい目になってるんかな。まあでも法案だけでも十分ひどいですけどね。香港、台湾、香港の次はやっぱ台湾ですもんね。まあアメリカがね、どれくらい介入してくるか。今度まあ G7 とかいうのもありますしね。まあ年内に何かしら動きがあると思うんですけどもね。まあそんな心配をね、してる場合かを日本人っていう感じでもうしなくてもないですけどね。尖閣諸島にガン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 領海侵犯入ってきますしね。日本もやっぱりちょっとね、独自のどっちつくねんっていう話になると思うんですけどもね。なんか、でも、あれですよね。この、香港の法案に対してね、反対をこう表明してる国会議員さんとかね、いてはるんで、まあ、日本もまだ捨てたもんじゃないかなと思うんですけども、やはりなんかね、ハニートラップとか、中国からお金をもらってる日本の議員さんも少なからずおられるというふうに聞いてるんでね、ぜひね、やっぱり、中国の日本首相にならないようにね、ぜひぜひ独立して、日本を守っていただきたいなと思います。そうですね。あと、これですね。アンティファさん。まあ、日本はね、どっちかというと、おとなしいですもんね。デモとかそんなにしないし、過激なこともね、あんまりしないんですけども。もうちょっとね、やっぱり、デモとか、ね、SNS で誹謗中傷はするんですけどね、いざデモ行動とかなるとね、全くしないですよね、日本人の方はね。まあ、これはね、この組織は極左でかなりね、なんか過激な行動をされるらしいんですけどもね。それでもなんか日本でもこのアンティファをね、支持する方とか、なんか旗を掲げて行動されてる方もいるみたいで、まあそれはそれでね、
まっとうなね、デモしてるだけでね、やめてくれたらね、その支持してもいいんですけどね、やっぱりちょっと暴力行動とかね、街を破壊とか、やっぱり恐怖を生むことに関してはね、私個人はね、あんまりね、よろしくないんじゃないかなと思うんでね、ぜひね、まあこの紹介した映画見てもいただいてね、まあその暴動の裏でね、ひどい目に遭ってる人の姿っていうのをね、ぜひ実感していただきたいなと思います。ではでは、最後まで聞いていただきましてありがとうございました。ぜひね、登録の方よろしくお願いします。最後まで聞いていただきましてありがとうございました。ありがとうございました。